13桜での仕入れの品になります。悪くないか、駅。なかなかの一品じゃ。やはりお目が高い。さすが道山様。これからもご贔屓に。礼節には少々鼻が利きます。猿のくせに鼻も利くとはな。調子のいい集め。いずれは私めも道山様のように 仏の前で肉を食うほどの豪気さを身につけたく思うとります。妙なおだて方をしよって、そこまで気負うなら新しい仕事があるぞ。ぜひともこの猿、藤吉郎めにお任せあれ。 道山様が言ってた刀鍛冶の村ってのはこの先だ。前は賑わってたそうだが。 ミノの不穏、この山奥にまで及ぶとは。 Ugh!
早く早く皆に知らせねえと。あの鍛冶屋の娘、どこに行きやがった？探し出せ！
あなた、どうやってここへ？私はトヨ。立派な刀鍛冶になりたくてここにいるの。だけど、師匠とはぐれちゃって。
たものが別のものに変わっておる。不思議なこともあるもんだ。
神聖なタタラバに汚れる。恐ろしやたたりがあるぞ。
め込みやがって、あのゲスめ、全部俺のもんだ。
てねえぞ。ここには誰もいねえはずじゃ。
人が炭に。
詳しい話はここを離れてからだ。おっと、腹ごしらえでもしながらでどうだ。 というわけで、 こいつは敵じゃないってことだ。 で、あやかしまで引き連れて何がしたいの？ 俺が？ 俺はな、大空に輝くでっかいお天道様になるんだ。 とんだやましね。 要は、誰にも負けんほど偉くなってやるってことだ。 私は一匹でも多くあやかしを借りたい。 それだけ。 ちょっと待て。 仲間になるのが嫌なら、 ここは東吉郎流。 どいて。 銭を払う。雇われてくれ。こんなはした金で？ え？ とんだ勘違いね。今度会ったらあいつは殺すから。おい、ちょっと。
またどうぞ。いらっしゃい。またどうぞ。いらっしゃい。始めようか。
そこまで。
Thank you.
そ、あやつどこに。せっかくさらったんだ、逃がさねえぞ。
いらっしゃい。またどうぞ。ひどいありさまだな。あたりには吉達ぐ。Wow.
Huh.
尾張より献上されたこの新しい武器、これさえあれば吉達軍など。 誓いを破るほど落ちぶれはせません。
道山様のもとへ急がねばならぬのに、吉達の犬どもめ。
狩りにはもってこいの武器だが、俺じゃ技量不足だったか。
から城を汚すとは罰当たりな。元を絶たねば不浄な気は消えまい。
毒の周りを抑えるものがあれば。
Thank you.
you
お主、名は？昔の女と出会ったあの日まではわしはあやかしを滅ぼすソハヤの刀を打ち砕きそれまでの名も捨てた。刀の与える不死の魂なぞ生死共に誓ったわ。神妖が融和して暮らせるよ。霊石を集め、横島な者の悪用を防ぐは、その誓いを果たすため。足を切ろうとは皮肉なものよ。道山様、ダメだったか。急ごう。後で払ってもらう。
いらっしゃい。またどうぞ。